はい、どうもめちゃねです。本日私はですね、品川駅の方にやってきておりまして、明日ね、9月1日ヒルトン広島開業ということでですね、羽田空港のね、便がめちゃめちゃ早いので、本日は品川のストリングス東京さんの方に一泊させていただいて、そのままね、広島の方に向かっていきたいなというふうにね、思っております。もうね、14時半回ってますんで、これから早速ね、チェックイン手続き向かっていきたいと思います。行ってまいります。はい、久しぶりにね、やってきましたけど、ロビーとかね、結構いい感じですね。じゃあね、こちらの上の方のね、レセプションの方に上がっていきたいと思います。はい、レセプションはね、26階となっております。はい、じゃあね、上がっていきたいと思います。はい、無事にね、チェックインが完了いたしました。やっぱりね、この景色とかも本当にね、素晴らしいですね。本日はね、32階最上階のお部屋にね、アップグレードいただくことができました。ありがたいです。はい、ということでね、お部屋の方に向かっていきたいと思います。はい、ということでね、32階の方に上がってまいりました。もうね、エレベーターホールなんかも非常にね、お月がある感じですね。そしてこちらのビュー見てください。いや、すごいですね。はい、じゃあね、今日は3225室なんで、こちらの方に向かっていきます。そしてこちらの方にね、はい、製氷機がございます。お部屋はね、端っこに全てね、設置されているような感じで、結構ね、廊下なんかも落ち着いてますね。はい、結構ね、ぐるっと回る感じでしょうか。はい、326ときまして、次ですね、お部屋ね。はい、こちらで322ホースとなります。なので、こちらの方に入っていきましょう。はい、お邪魔しますと。おお、明るい。はい、まあ、こんな感じの、入っていただいてすぐ右手水場がね、ございますね。じゃあ奥行ってみましょうかね。ああ、結構明るいですね。はい、おお、私ね、実はストリングス東京さん、こちらね、スイートしかね、泊まったことないんですよね。すいません。はい、ビューの方は、あ、もうね、最上階なんでね、電車とか見える感じではなさそうですね。ちょっとね、ここのカーテンをね、開けてみましょう。はい、ちょっとね、カーテンの開け方が今わからなかったです。すいません。じゃあね、玄関の方に戻ってですね、お部屋の方をね、見ていきたいなというふうに思います。はい、まずね、玄関。ウォールナット調のね、落ち着きがあるウッドがね、使われておりますね。はい。そして、お部屋ね、こんな感じで、全部周りにね、設置されてまして、本日はこちらの32階の25号室ということになっております。で、入っていただいてですね、左手、収納部分がね、このようにございます。開けていただくとね、電気がつきますね。はい。で、ハンガーだったりとか、こちらのバスローブ。はい。ロゴとかは入ってなさそうですね。で、アイロンだったりとか、空気清浄機なんかもね、こちらにあります。そしてね、スリッパ。はい。まあ、すごいね、ふんわりっていう感じではないですけどね、ございますね。で、奥にね、傘なんかもございます。そして、セキュリティボックス、セーフティボックスが、このようにございまして、はい。こちらワンピースタイプのですね、ルームウェアがございます。はい。そしてランドリーサービスのご案内だったりとか、一番下は空です。はい。まあ、こんな感じのね、アイロン台がございますという感じですね、収納部分です。そして入っていただいて、右手部分が水回り。はい。こういったね、トイレと。一応バスとより別なんですけどね、まあ、洗面と一緒になっているような感じですね。はい。まあ、こういった絵なんかも飾られておりまして、ウォシュレットございます。まあ、こんなタイプですね。はい。で、こちらに洗面台。シンプルです。アメニティはバイレートというふうになっております。ボディーローションもバイレートですね。
そしてこの中がおそらく歯ブラシとか櫛とかですね。はい、このようにシャワーキャップとかございます。はい、でグロエ製の水なんですね。はい、で拡大鏡がこのようにございまして、コンセントが1箇所という感じですね。でタオル、ゴミ箱と体重計がございます。そしてドライヤーですね。ちょっとね、開けてみたいなというふうに思います。ちょっとね、開けてる間お風呂移しておきます。お風呂なんかもね、まあガラス張りで非常にね清潔感があってね、いい感じですね。はい、そしてお待たせしました。はい、ドライヤーはこのテスコム製っていうんですかね、あまり記憶にないけど、なんか良さげじゃないですかね。結構いい感じです。ちょっとつけてみようかな。はい、こんな感じです。お、風は結構ねしっかりしてますね。十分じゃないかなというふうに思います。ではお風呂の方です。はい、お風呂こんな感じでね、レインシャワーは特にね上にはないという感じで、ハンドシャワーとバスタブがあるという感じですね。はい、そしてボディウォッシュだったりとかシャンプー、コンディショナーはバイレッドです。はい、こんな感じですね。混合水洗になってます。はい、で、あ、物干しロープなんかもねございます。でシャワーが、はい、まあこんな感じの水圧となっています。まあ十分じゃないかなというふうに思いますね。でお風呂からのね景色はまあこんな感じとなってます。はい、こちらが水回りとなってます。まあ非常にねシンプルじゃないかなというふうに思います。で大きなねこちらめちゃめちゃ大きくないですか、このガラス。はい、鏡がね、このように姿見の鏡がございます。そして入っていただいて、もうメインのねベッドルームなんですけど、こちらにネスプレッソマシーンがございます。そしてネスプレッソのポーションが3種類、計4個ございますという感じですね。で、インルームダイニング等はね、こちらの QR コードで読み込んでいただく形になっております。はい。で、こちらが冷蔵庫です。はい。まあ、十分ですね。アンバサダーのね、2000分のホテルクレジットはね、こちらのミニバー等でも使っていただくことができます。はい。で、下段の方には、このようにアイスペールと、電気ケトルがねございますという感じです。そしてその上がワインとグラス類。はい、で一番上にですね、はい、ウォッカだったりとかヘニシーとかですね、おやつと、あとコーヒー、そして紅茶、はい、 TWG がございます。カモミールと普通のねダージリンですね。そしてウーロン茶と煎茶がねございますという感じです。はい、でテレビはブラビアソニー製となってます。何インチでしょうかね、42とかあるんでしょうかね。はい、ここら辺も、あ、収納ではないのかな、こっちがね収納っぽいな。はい、あ、BOSE のなんだろう、あ、充電器かな、この BOSE の充電器がねございます。でこちらに LAN ケーブルと電話線とコンセントがね2箇所ございます。こちらにもねコンセントが2箇所ございますという感じですね。はい、でこちらにもコンセントがあって、エアコンのねパネルスイッチがございます。このねベッドパネルなんかも非常にいい感じじゃないですか。今回ねアップグレードいただいて、プレミアムルームという風になってるみたいですね。はい、でこちら間接照明がございまして、はい、コントロール類ですね。はい、引き出しには何も入ってないですね。はい、ベッドがなんかね、やっぱ IHG のベッドめちゃめちゃ広い感じがするんですよね。これもツインをまあ2つくっつけてる感じなのかな。下を見るとね、そんな感じしますよね。はい、そしてこちらのね、方にも USB-A が2箇所とコンセントが2箇所と、あとコントロールスイッチ類がございますという感じですね。こちらの中も空です。はい、こんなおしゃれなね、照明なんかもあっていい感じじゃないですか。いやー結構ね、シンプルですけど、なんかね、ところどころああいうソファーのね、
この色とか結構いい感じですし、個人的にはめっちゃ好みですね。はい。そしてこのコーナーのね、ソファーと荷物ね、置いていただく台がね、こちらにございますという感じです。ここのカーテンどうやって開けるんだろうな。ちょっとね、後で開けてみたいと思います。はい。そしてお水が3本ありまして、はい。窓清掃のお知らせと、あと、大野屋の、なんだろう、串ラムネ高岡ラムネ国産生姜仕様という感じで、ウェルカムおやつ、ラムネですか。へえ、面白いですね。で、9月5日がね、レイ君の誕生日でございます。ちょっと早いんですけど、レイ君3歳お誕生日おめでとうございます。ということでね、ご準備いただいてます。ありがとうございます。はい。まあ本日はね、こんな感じのお部屋に一泊ね、させていただく予定でございます。いかがでしょうか。久しぶりにね、やってきましたけど、結構ね、いい感じじゃないかなというふうに思います。はい、じゃあね、Wi-Fi 接続しましたので、速度測っていきたいと思います。行ってみましょう。はい、速度出ました。速度としてはまあまあ速いですね。ダウンロード下りが 68.8Mbps、アップロード上りが 77.32Mbps で、まあ、非常にね、サクサク、これはライブとかでも問題ないんじゃないかなというふうに思います。はい。ということでね、本日、無事にね、こちらのストリングス東京さんの方にね、お邪魔させていただいております。久しぶりにね、やってまいりました。今回ね、ポイント宿泊でですね、3万1000ポイントで宿泊させていただいているという状況でございますので、まあ、オーソドックスなね、クラシックルームっていうお部屋を取らせていただいたんですけど、アーバンキングっていうところにアプリ上アップグレードしていただいているんですが、最終的にはね、多分、プレミアムとおっしゃってたんですけど、今のね、カテゴリーだとプレミアムっていうルームがなくてですね、まあ、最上階のキングサイズのね、ベッドのお部屋というふうになっております。で、今回ね、当然アンバサダー特典ということでですね、2000円分のホテルクレジットいただいたりとか、16時までのレートチェックアウトが可能だったりとかするんですけど、まあ冒頭申し上げた通り、明日はね、ヒルトン広島さんに向かうので、もうね、朝7時の便に乗ります。朝食もね、食べれません。非常に残念。で、今回ね、40泊を達成してですね、年間ラウンジアクセスを、獲得してから初めてね、インターコンチネンタル系のホテルに宿泊させていただいたんですけど、まあ、チェックインの時にですね、特典をね、見せて、ラウンジアクセスを付与していただくという形になります。これね、ホテル側の方で、ね、当然にね、もう達成してラウンジアクセスがある方っていうのはなんか分かってないのか分からないですけど、基本的には申告制みたいな状況です。はい。で、それ以外ですね、はい。水があったりとか、2000分のホテルクレジットはですね、テイクアウトの、まあ、スイーツのテイクアウトだったりとか、そういったものだけはね、対象外となってまして、それ以外のレストラン、バー、ミニバー、ルームサービス等ではご利用していただくことができるという感じになっております。はい。そしてね、こちらの QR コードでですね、ミニバーのメニューとか見てくださいとか、そんなね、ご案内をいただいております。で、朝食に関しましてはね、ダイヤモンド用エリートのね、特典で朝食をね、選ぼうと思ったんですけど、ラウンジアクセスの方は基本的には、ラウンジで食べていただくことできますし、6時半以降だとレストランで食べていただくこと可能なので、別のを選んでくださいということで、今回久しぶりにね、こちらのドリンクチケットお願いしました。そしたらね、レイ君の分も含めて3枚ね、いただくことができました。ありがとうございました。はい。そしてね、先ほど動画中でもご説明した通り、レイ君ね、3歳お誕生日おめでとうございますということで、ご準備いただいてます。ありがとうございます。はい。ということで、まあね、とりあえずチェックインで、着いたところなんですけど、今ね、15時回ったところなので、早速ね、これからラウンジの方に行ってですね、アフタヌーンティーいただこうかなというふうに思います。行ってまいります。天井がね、めちゃめちゃやっぱり高くてすごい開放感ありますね。素晴らしいです。はい、じゃあね、ラウンジの方にやってまいりました。入っていきたいと思います。じゃあカードね、かざして入っていただく形になります。はい、こういったね、マカロン、抹茶マカロンとかカヌレとかラズベリーマカロンとかね、こういったおやつ類がございます。いい感じですね。はい、早速ね、アフタヌーンティーのセットがやってまいりました。めちゃめちゃね、美味しそうです。どうですか。じゃあね、
これいただいていきたいと思います。はい、じゃあねいただいていきます。とりあえずねこのお昼のアフタヌーンティーの時しか頼めないね巨峰のやつをねオーダーさせていただいてます。うん、巨峰の香りがした緑茶ですかね。はい、美味しいです。うん、まあ、はい、そしてスコーンですね。まだね、あったかい。うん、あ、このようにですね、中もしっくり具合とサクサク具合がめっちゃバランスいいです。美味しい。いや、この空間ね、貸し切って今食べれるのは本当にね、幸せですね。ということで、ちょっと食べ進めて、お部屋の方に戻って、ね、ゆっくりしていきたいと思います。はい、じゃあねこれからイブニングカクテルの方に向かっていきたいと思います。はい、こちらねパナッテの方が来ました。こちらはですね鉄板焼きのお店からね出てきてるメニューでございまして、真ん中はね中華料理、そして一番左が、ね、イタリアンのレストランの方からね、カナッペが出てきたという感じです。そしてね、シャンパンをいただいております。いただいていきます。じゃあ、いただいていきます。まずね、こちらがカツオですね。うん、めっちゃ新鮮。カツオがね、めっちゃプリプリで、味がね、ポン酢の味なんですけど、なんだろうな、すごいねっとりカツオの味とポン酢のバランスがめっちゃいいですね。美味しい。そしてこれがナスだったかな。はい、焼きナス。うん、あ、これも美味しい。夏野菜って感じですね。バンバンチ。うん、あ、このごまとね生姜混ざった感じのソースがめっちゃうまい。こちらのフライですね。うん、指だ。めっちゃプリプリ。そしてロースポークですね。マンゴーソースがけみたいな感じです。あ、ソースがめちゃめちゃマンゴー。面白い。美味しい。そしてビーフですね。お肉、ビーフシチューみたいな感じですね。うん、柔らかい。そしてまたこのソースがね、めっちゃいい香り、美味しい。最高です。めちゃめちゃついてますね。私の今一組だけですね。ゆっくりしていきたいと思います。はい、そしてね、チーズとお団子とかですね。そしてタピオカ、パイナップルパイだったりとか、サーモンとかね、サンセットビーチいただいております。レイ君もなぜかめちゃめちゃ楽しそうです。近い、はい、団子ちっちゃくね、ガチ。はい、そしてねこちらがキッズプレートになってまして、めちゃめちゃね美味しそうね。レイ君のだよね。ちょっと待ってね、これ動画だけ撮らして、はい、じゃあレイ君に与えたいと思います。食べたい、うん、食べたいですか、うん、はい、美味しいですか、はい、こちらね、ラウンジでレイ君の誕生日ケーキいただきました。ありがとうございます。お部屋にね、置いてあったメッセージカードと同じようなものもいただいてます。レイ君、お誕生日おめでとうございます。レイ君、ピース。こっち、レイ君こっち向いて、レイ君こっちにピース、ピース、レイ君ピース、ピース、ピース、
はい、お部屋戻ってきました。タンダウンね、入っておりました。チョコです。レイ君、チョコだね。納豆食べたかった。はい、ということでね、今お部屋の方に戻ってきました。もうめちゃめちゃね、平日のクラブラウンジ最高です。はい、で、まあ、ちょっとね、休憩しましたら、せっかくね、アンバサダーのホテルクレジット2000分ありますんで、ちょっとね、インルームダイニング頼もうかなというふうに思ってます。めっちゃ最高です。明日めっちゃ朝早いですけどね。ちょっとね、インルームダイニング頼んでいきたいと思います。はい、インルームダイニングでですね、おかゆをオーダーさせていただきました。これでね、1760円、税差込みで2077円という感じです。結構ね、ボリュームあるんですよ。めちゃめちゃ大きくないですか？はい、美味しそうです。いただいていきたいと思います。はい、それじゃあね、おかゆいただいていきたいと思います。あ、中華粥、めっちゃ美味しい。うん。ちょっと胡椒入れてみようかな。おかゆね、胡椒入れると結構いい香りで美味しいんですよね。うん。熱っ。うまっ。ああ、おかゆたまに食べると美味しいですね。うん。じゃあね、今日はこれでゆっくりさせていただいて、夜ね、またライブありますけれども、ライブお届けして、もう多分ね、明日の朝、朝食食べれませんので、もう出発という感じじゃないかなというふうに思います。うん。うまっ。はい。今、しがたですね、ライブを終えまして、0時過ぎという感じなので、今日はね、このままゆっくり、休ませていただいて、明日の4時半ですね、起きて5時半には出発して羽田空港に向かっていきたいと思います。で、まあ、久しぶりにね、まあ、ストリングス東京さんの方にね、泊まりましたけれども、まあ、やっぱりね、前回泊まったのが GoTo トラベルのタイミングでちょっとねバタバタしてたっていうこともありましたけど、まあ、今日ね、土平日、水曜日に、ね、宿泊させていただいてるんですけど、めちゃめちゃねいいですね。こんなに平日泊まる方ってこんなゆっくりできるのかと思うぐらいいいので、だいぶね、印象変わりましたね。まあ、元からね、ホテルとしてはね、いいなと思ってたんですけど、なんかね、バタバタしてる感あるなっていうのは、やっぱり今思えば、GoTo トラベルだったんだなっていう感じはしてます。はい。久しぶりに泊まりましてね、非常に、良かったです。という感じです。まあ、一応ね、明日の朝をちょっとね、総括話せる時間がなさそうだったので、先立ってね、こうやって撮ってますけども、まあ、本当にね、お料理の、クオリティだったりとか、お酒のね、提供の感じなんかも、ちゃんとね、ご提供、なんだろう、組んでね、席まで持ってきてくださりますし、かなりね、ホスピタリティは、あ、良かったんだな、っていう感じですね。GoTo トラベルの時は、もう本当にもう、ちょっとね、運営というか、スタッフさんが破綻してた状況な、で、あれだったんだな、っていう感じですけど、その時でもね、別に悪いっていうわけではなかったので、非常にね、スタッフさんの、力量もね、結構高かったんだな、っていうふうに改めて今ね、思うと、思いますね。はい。ということで、まあ明日の朝ね、起きて、羽田空港に向かっていきたいと思いますので、まあ今回の動画に関しましてはね、残念なことに朝食ね、朝早すぎていただくことできません。そこはね、ちょっとお届けできないんですけども、まあそれ以外でね、良さが伝わったんじゃないかなというふうに思いますので、今回の動画はこちらでね、以上とさせていただきたいと思います。この動画がためになった、参考になった、面白かったという方は、ぜひね、高評価ボタンとコメント気軽に残していただければ幸いです。概要欄下の方に私、Twitter、LINE、Instagram やってまして、URL の方貼ってありますので、ぜひ合わせてフォローチェックよろしくお願いいたします。私の動画の方ではホテルの宿泊レビューであったりとか、航空機の搭乗レビュー、こういったね、旅に関する有益な情報など発信させていただいております。情報の見逃しがないように、ぜひチャンネル登録と、こちらのベルマークのね、通知ボタンを押していただいて、次回の動画もチェックしていただけると嬉しいです。ということでね、また次回、次の動画でお会いしましょう。明日が朝、頑張っておきます。おやすみなさい。はい、おはようございます。ということでね、無事に、今ね、4時50分で風呂入ってね、準備万端です。羽田の方に向かっていきたいと思います。